ドバッとドバッと今日はフグうどんフグうどん380円2つ買ってね、2つ中国製やけどね、安いやろ、中国産。うどん、うどん、うどん、うどんさ。今日はね、ちょっとコンビニうどんです、これ。うどん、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 うどんさ、うどんさ、うどん、うどん、うどん、塩入れて、塩入れて、うどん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 、塩入れて、ふく、ふく。間違えたってなんて書いてあれ、わからへん。東北さん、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 東北足が速い、東北足が速い。それよりも部長が美味しいかどうかじゃないですか。知っちゃった。新麦のホップザ・ゴールド。足が速い、足が速い、あれ、おしぼりどこ行った。おしぼりさん、おしぼりさんどこ行った。持ってきとったやつ。豆腐は足が速い。もうね、うどんをね、よく煮詰めます。うじこちゃんそのね、伸び気味のが好きやの。コンビニのはね、特にね、機械化が進んでるじゃないですか。まあね、どんどん便利になっちゃってますよね。特に煮詰めます。フグはキワキワで入れます。あ、昆布入れるの忘れとった。昆布さん、その中でもあれですか、じゃあ、おかみさん的な人もいなくなるっていう。世の中のおかみは全員殺される。恐ろしいな。掃除をしながら、掃除をしながら料理。ようこそ癒しの旅館星の涙。すごい機械化が進んでいるの。当癒しの旅館星の涙は大正時代から続く歴史の深い旅館でございます。この癒しの旅館星の涙、もともと料亭であった建物を改造して作ったのがこの癒しの旅館です。おんぶっさー、この癒しの旅館、おんぶっさー、本日休館日でございます。休館日、風邪気味なね、ニンニクドバッとドバッと。犬のやつはおそらくペットホテルでね、ドバッとドバッとドバッとご飯。
ご飯どこ行った松竹梅のご飯どこ行った、まずはどういうまず松のお部屋ですが受付してから入るまでに8時間すっげえ松よその松だ炊きますよ、炊きますよ。フグはまだ入れません。炊きます。